まあいずれにしてもいいコーヒーだと思う。温度下がると圧倒的に飲みやすい。さあじゃあ行きましょう。ゆきちゃんも美味しいか美味しくないかっていう話だとちょっとつまんないんで、結局どっちが好きかっていう話です。ここでその結果になってるんだと思うんですけど、どっちかっていうとこの辺に思い何かがあるっていう感じね。でしかもこう動いてるようなこいつらね、サドル水したり。
もどうぞ。こんにちは。見てのホーム電気ママチャンネルです。クラフトリーガナです。今日ご紹介する間取りですね。平屋の間取り考察動画41弾ということで、過去40本もね、いろいろ間取りを作ってきたんだなと改めて思います。で、今回は記念すべき41本目ということもあってですね、自分自身が最も住みたいと思えるコンパクトハウスという間取りを作ってみるのを外で起こすなんてことはありえないので、完全に部屋干しというイメージになります。これは賛否両論あるんですけど、自分自身は洗面所の中にトイレがあるというスタイルはね、全然大丈夫なんですね。今までコンパクトハウスシリーズをたくさん間取り作ってきて、実際建築している建物もあります。その今現在できる集大成ですね。それが平屋10坪インナーガレージ付きプラスロフト付きという間取りになりました。しかも今回ですね、建物のすぐそばに小焼きという形になります。このインナーガレージ付きの建物に対して非常にコメント多いのはですね、ガレージから建物の中に入れる扉をつけた方がいいと。ウォークインクローゼットですね、ついています。下の引き戸を入ると、こちら洗面室ですね。こちらロフトですね。ここは吹き抜けになっています。6畳と壁掛けのテレビがあって大きなソファーがあります。ここのソファーでね、ゴロンとして、テレビを見る、本を読む、ここで別に寝てしまってもいいかなという感じで作ってみました。こちらのコンパクトハウスですね。ここ私のクラスだよね。何なの？何企んでんの？